今僕が来てるのはイグアスの滝。前回はねブラジル側から見たんですけど、今回はアルゼンチン側に来てます。で噂ではねアルゼンチン側の方が迫力があると。で今ちょうど僕が来てるのがメインの、デビルズスロープという場所になります。これがそのデビルズスロープ、すごい迫力です。で下の方はね水しぶきでちょっと見ることができません。いかがですか？イグアスの滝、アルゼンチン側から